さんどうもこんにちは、バンビーです。今日もねランクマッチやっていくんですけど、本日は翡翠ゾロアーク使っていこうと思います。まあ、翡翠ゾロアークはねゾロアークと比べてまあ、どこが変わってるかというと、まあ、見た目が完全に変わってるんですけど、まあ、対戦面においくと、タイプがね大きく変わってます。まあ、元々のゾロアークが悪タイプに対して、ゾロアーク翡翠ゾロアークがノーマルゴーストタイプということで、だいぶ強化されましたね。まあ、元々まあ、ゾロアークってまあ、イリュージョンで化けたところで悪タイプっていうタイプがぶっちゃけ弱かった。まあ、正直弱かったんで、まあ、あんまりね、使えなかったんですけど、まあ、今回ノーマルゴースト、まあ、特性イリュージョンはね、変わらずということで、まあ、ゾロワークよりも、2倍強くなったなと思っております。まあ、今日はね、そんな翡翠ゾロワークを使っていくんですけど、まあ、今回の翡翠ゾロワークの技が、鬼火のろい、恨みつらみ、まあ、これ攻撃下げる技と、あとはトリックですね、のスカーフで、まあ、ドランに化けて、まあ、ドランって相手に引かせないんですよ。マグマストームとか厄介な技があるんで。なので、なんか相手の逆に厄介なポケモンに対してトリックを決めて、まあ、鬼火打って、で、恨みつらみで攻撃下げて、まあ、ドランのサポート、海竜のサポートをしていこうっていうのがね、今回の構築のコンセプトとなってます。まあ、これも基本戦術でいけんじゃないかな。まあ、ゾロワーク、ヒードラン、海竜の3体でいきましょう。ということで対戦相手の道明さん、よろしくお願いいたします。まあ、若干変異ラッシャーが厄介なんですけど、まあそう、今回ね、使ってる構築が、まあ、先日、強ポケ愛っていう大会で使ってた、まあ、鬼火スタンをベースに考えてきてるんで、まあ、鬼火打ちまくれば、まあ、ヘイラッシャーもなんとかなりますね。はい、初手輪類 OK。まあ、これドランに化けてるんで、まあ、輪類が引くわけない。まあ、ステロか。まあ、カタストかって感じかな。まあ、回遊バックまで考えると、まあ、ステロかカタストの2個しか、2個でいいのかな。まあ、自信はね、その相手側からして、まあ、ヒードランが素手に刺さってくるのはありえないんで、まあ、多分自信は打ってこないから。まあ、自信だったら結構ありがたいですね。まあ、ステルスロックが、いや、まあ、相手テラス切ってきた。なんだこれ、ね。よく相手も多分混乱してるんだろうけど、これ何テラスだ？フェアリーか。まあ、ドラン的にはありがたいですけど、まあ、これドランではないですね。一応ドランではなく、俺もちょっと混乱してるけど、これドランじゃなくて、きついゾロアークなんでトリック決まる。これでかいっすね。まあ、どうなんだろう。フェアリーテラバとか打ってんのかな。さすがにカタストだと思うけど、ドランね、読んでてもそのゾロアーク一手読みとかできないからね。うん。そもそも、ディンルーが居座ってくれてる時点で、まあ、もはやもうきついゾロアークの仕事が完了と。で、この後さ、打てる技が強いんだよね。鬼火と、恨みつらみとで。で、ここは、ま、さすがに、まあ、恨み、つらみでいいかな。っていうのも、まあ、鬼火読みで、セグレイブ来るのが一番嬉しくないんで、まあ、偽る、あ、まあ、偽るんだったら次鬼火でいいかな。はい、で、A ダウン。まあ、この技なんか地味に強いよね。まあ、起点作成を行う形として使うんであれば、ゾロアークね、結構やれると思うんだよね。ただ、まあ、ぶっちゃけ、まあ、種族値もめっちゃ高いわけじゃないんで、まあ、エース運用とか、そういう使い方をするのは、多分、翡翠ゾロアークを使えて、あまり強くないのかな。まあ、タスキだったり、スカークで、まあ、トリック、鬼火、呪いとか押し付けて、まあ、相手を翻弄させる使い方がいいですよね。うん。で、なんか、俺のイリュージョンの考え方なんですけど、まあ、確かに化けて強いっていうのはあるんですけど、基本的に、まあ、翡翠ゾロアークのイリュージョン、まあ、イリュージョンか、は、まあ、相手からすると、裏を見ることができるんで、まあ、情報アドを相手に、渡してることになるんですよ。なので、ラッシャー OK。これぐらい荒らしてもらわないと逆に困るんだよね。いや、これぐらいね、荒らしてもらわないとね、困りますね。で、逆に言うと、この試合多分相当荒らしてるな。いや、ここまでは、想定してなかったぐらい荒らしてますね。で、しかも、恨みつらみって攻撃ダウンなんで、これ、偉いんだよな。その、変異ラッシャーが、天然なんですけど、自身の能力ダウンは有効なんで、これ、鬼火プラス、恨みつらみの攻撃ダウンプラス、まあ、耐久 HS 振ってるんで、耐えんじゃない？うん、ウェブタだよね。そうね。ウェブタ耐えそうだけど。ナイス！いいね。全部が生きてる。技構成と耐久振り込まれちゃう。この試合、この試合ちょっと行き過ぎだな。で、いや、どうだかな。これトリックして残飯奪いたい。残飯奪いたいけど、トリックに合わせてディンル投げれるんで、さすがに呪い退場でいっか。まあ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 、まあ、どっちでもいいかな。うん。食べ残し奪えるのは、それはそれでかなり強いっちゃ強いけど。まあいいでしょうね。これドラン展開して、最終的に海流通せるんじゃないかな。
なんか相手がテラス初手で切ってくれてるから、まあ、初手切ってくれてるおかげで、まあ、テラスタクとかもないし、まあ、裏次第ではね、全然ドランにテラス切ってもいいな。まあ、今回、その、鬼火巻いて、負け散らして海流で、まあ、全抜き狙っていこうって感じだったんですけど、まあ、ドランにテラス切ってもいいっちゃいいな。ただ、まあ、テラス切っちゃうと、カタスト安定になるんで、まあ、ここはラストかな。まあ、多分、まあ、ディンルイ引っ込めて、まあ、ディンルイかラスト一体に引っ込めてくると思うんだよね。まあ、ヘイラッシャーが偽ってきても、まあ、鬼火と恨みつらみで、まあ、ウェブタ多分半分は絶対入らないんで、20% ぐらいじゃないかな。まあ、なんでラスカ安定ですね、一回。で、ディンルークル、オッケー。ラスカラスカで、まあ、ギリ落ちなそうだな。でも、これもトリック入ってんの。ありがたいね。いや、やけど込みで落ちなそうだな。ギリ落ちなそうだな。これね、まあ、地震食らってもいいけど、なんか吹き飛ばしとかまで考えると、いや、むずいな。一回身代わりでいいか。一回身代わりで、相手の技を様子見して、これ地震だったらもう水テラス切っていいな。多分、裏的に。切ってマイナスになることは多分ない。はい、地震。はいはい。まあね、これね、吹き飛ばしとかまで考えるとちょっと身代わり。まあ、吹き飛ばしは打たないな。まあ、肩すか。地震では、これ地震だったら、まあ、海流引きでもいいけど、まあ、ドラン居座って身代わり残しておけば、基本的に、もう負けないよね。まあ裏セグレイブとかまで考えても多分ドランで水テラで身代わり残しておけばラスカラスカでいけるし神もいけるし帰りも鬼火打てるんで、まあ作後も第一第一でいけるから、まあここ水テラ身代わりで身代わりを残しに行きましょう。でこれがしっかりとその、いや荒しすぎてるなこの試合。ゾロワークがヒスイトロワークがディンルーにトリックして、ヘイラッシャーに鬼火入れて、ディンルーにも鬼火入れて、呪いも入れて、そしてヒードランの身代わりが残す状況を整えて、だいぶ、いやでもね、なんか、結構相性いいと思ったんだよな、環境的に。ヒードランとヒスイトロワークが。はい、自信は、これも確定台です。やけど入ってるんで、やけど入ってないとどうなんだろう、わかんないけど。相手が A 振ってたら耐えないとか、そういうのありそうだけど、まあ、フェアリテラスなんで A 振ってんのかな、テラバ考えると。ただもうこれはもうラスターカノンで落とせるんで、まあ、ディンルー倒して、で、海流来たら鬼火。で、ヘイラッシャー来たら、まあ、第一。ないしはラスターカノンで押していく。で、サーフを来たら第一。ハバカミ来たらラスカ。これ負けないわ。多分勝ったわ。はい、ディンルー倒して、いいね。一戦目からもうバチバチに活躍したな。まあ、神の瞑想も俺負けないと思ってるけど、まあ、若干不安なのはサーフ王か。でも第一第一でいけるでしょ。なんかマグストは入れてないんだけど、なんかマグストはね、入れた方がいいですね。使ってて、マグストが強いのね。これちょっと、なんか行き過ぎヒードランだと思ったら、馬振りヒードランでしたね、この技構成は。はい、神が来ました。まあ、これはラスカでいいかな。エナジー、はい。まあ、ちょっとテラス切っちゃったから、まあ、ムーンフォ痛いけど、瞑想されて、ラスカ打って、ラスカラスカで落ちなさそうだけど、落ちんのかな、まあ、落ちなくてもプラス1ムーフォが余裕なんで、まあ穏やかなんで。瞑想。最近なんか水テラスハバカミがやっぱ多くて、まあ俺もよく使ってるんだけど、まあドラン対策としては強いっすね。硬いな。ただなんか、最終的に水テラスハバカミはいなくなりそう、環境から。そんな予想してます。で、ラスカ打って、いや、ムーフォムーフォ耐えるんで、まあ、急所も耐えるけどね。145に残飯回復でしょ。まあ、なんか10万も耐えそうだし、まあ、負けないんじゃないかな。はい、ラスカ打って、なんなら急所。まあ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 。またヒードラン耐えてもらったら、まあ、カイルも残ってるんで、まあ、ヘイラッシャーにやられることは 100% ない。入るよね、急所も。ああ、オッケーオッケーオッケー。ドラン強いっすね。で、まあ、C 下がるのも関係ないっすね。だからなんなら、ヘイラッシャーは、天然は、相手の C ダウンとかは、無効にしてくれるんで、まあもうドランで居座って身代わり張って、で、まあ眠るがあるとね、ぶっちゃけめんどくさかったんですけど、まあ眠るあったらこの選手だと多分負けてたね。まあ、ただ、まあ最近眠る減った気はする。
まあ、ドラにマグストだったら眠るでいけてるのかな。まあ、これはもう2対1の状況できたんで、まあ、ヘイラッシャーが何の方でも、OK、ありがとうございました。まあ、これはね、1戦目、翡翠ゾロアークから展開、綺麗に決まったんじゃないかなと思います。対戦相手の道明さん、ありがとうございました。はい、対戦相手の方が見つかりました。メタビーさん、対戦よろしくお願いいたします。相手の公式もなんかこれギミックパですよみたいな感じだね。このヨザル、ウルガモス、そしてクエスパトラって感じなんだけど、まあ、これね、ちょっと待って、俺天才的なゾロワーク、翡翠ゾロワークの使い方思いついたわ。え、ディンルー海流翡翠ゾロワーク、いや、これさ、あえてのゾロワーク化けなくていい作戦やっていいですか。基本翡翠ゾロワークって多分初手に投げるんですけど、これ初手に投げません。これあえて翡翠初手に投げない。っていうのも、まあ、翡翠ゾロワークがスカーフトリックかつ呪い入れてるんで、まあ、ギミック対策にもなるんですよ。に加えて翡翠ゾロワークのタイプ、皆さんノーマル、ゴースト、ここで何か気づきませんか。そうなんですよ、相手の、まあ、初手かエースになってるこのヨザルの技が入らないと。オッケー、これでかいな。まあ、このヨザル来たらでかいし、このヨザルじゃなくてもでかいな。裏単純にあのスカーフトリック呪いが刺さってる、 S が高いからね。まあ、ここなんですけど、まあ、相手の裏にステロ結構いい感じに入るんで、まあ、ステロ巻いて、相手なんか風船じゃないのがちょっと気になるけど、まあ、一旦ステロでいいかな。はい、相手もステロ、まあ、ステロはまあ痛くないからね。ここはアンコール読みでカイル引っ込めて、で、まあ、デンジャーとか畑読みで、まあ、ディンルー引っ込めて地震で倒しに行く形でいいかな。まあ、ここで読めるんだよな、一応。まあ、デカハンとか打たれるとなんかカイルマルチスケール貫通されるんで痛いけど、まあ、一旦ここはカイルでいいかな。まあ、多分ね、でもね、相手もね、そんな読まなくていいと思うんだよね。結構システム的な構築だと思ってるから、積み構築みたいな。あ、オッケーオッケーオッケー。で、デンジャーと畑とか、もろもろケアして、ここは引っ込めて、で、相手風船じゃなかったんで、まあ、自信打てますね。風船じゃないの？ディンルー使ってると結構ありがたいな。ただま、この試合は、なんか自信で、デカヌちゃん倒すより、ステロ優先だったんで、ステロから入りましたと。いや、これ、このエザル来てたらマジで熱いんだけどな。はい、電磁波。で、まあ、ここは地震でいきましょう。まあ、レイジュボルトルスがここで即引きされる分には、いいし、はたき、はい。まあ、そんなに問題ないかな。で、地震打って、で、まあ、ここね、レイジュボルトルスとかいたら、引いてきそうだけど、まあ、一旦地震でいいかな。あんこか、はい。まあ、あんこってことは、まあ、レイジュボルトスいたらカタストロフィー打って、まあ、カイリューの神速、ノマ神速圏内に入れたり、まあ、スカーフゾロアークがレイジュボルトルスより早いんで、まあ、圏内に入れたりで良さそうかな。このヨザルオッケー。いや、これがやりたかったんですよ、これが。これ待って、化けないであえてきついゾロアークを出す。いや、これあえてです、あえて。どうせバレるしね、ステロ入る入らないで、どうせね、どっかで、はい、ステロドロワークが出てビルドアップで相手、あ、やばい、基本ビルド挑発ドンチェフンドなんで、これトリック通ります。で、このヨザルにトリックが通ったらトリック、まあ多分引くな、これ絶対引くわ、普通に考えて。オッケーだし、裏にトリックが入ったら入ったで、まあ裏なんでもトリック強いな。こだわらせることでこれ勝ったでしょ。単純にゾロワークの、翡翠ゾロワークのタイプと性能が相手の構築にぶっ刺さってる。ウルガモス、はい、圧力ブーツ没収です。これ圧力ブーツ没収をでかい。だってこれもうカイリューと翡翠ゾロワークでコロコロしてれば勝ちでしょ。ここはディンルー投げますか。これもう相手絶望なんじゃない。だってその、このヨザル、投げちゃうと、いや、だって相手もコロコロしてステロ入るし、俺ステロ入らないからね、今。翡翠ゾロワーク厚底、カイリュー厚底なんで、ディンルーで、ウルガモスを、ま、削って、だと、カイリュー投げて、で、ウルガモスは多分居座ってこないから、カイリューにこのヨザル来る。で、このヨザルには翡翠ゾロワーク投げる。で、翡翠ゾロワークで恨みつらみ打つ。カイ、ウルガモス来る。で、ウルガモスにカイリュー投げるで、コロコロしてるのは絶対負けないですね。これ相手もステロ入るのに対して、
俺の2体はステロ入らないからね。あー、テラバンドか。まあこれはね、ステロダメージを入れ、まあ減らすためのテラスなんだけど、まあ耐えるな、耐えるな。さすがにダメージ的には耐えると思うんだけど、まあ、耐えたら絶対勝ちだな。え、耐えるよね。これさ、まさかの活躍じゃない。オッケー、ナイス。絶対じゃなかった。ギリギリだった。当てる。で、これ削ったらもう、その、ステロプラス恨みつらみにも後出ししにくくなったから、で、相手釣り交換してもこっちにはステロ入らないんで、まあ、ここ適当にリンルー切って、まあ、カイルでの、のまてらしといた方がいいかな。あ、オッケー、ありがとうございました。これ、強くない？まさかのノーマルゴーストタイプがいきましたということで、対戦相手の方ありがとうございました。まあ、翡翠ゾロアークね、まあ、ゾロアークの 2.5 倍ぐらい強いんで、全然やれるなと感じました。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。